皆様こんにちは、ダブルバーズってこんにちはで始まることがほとんどないバンドなんですけども、何にも考えずにマイクを取ってしまいまして、何を話しましょう、あんまり喋るとステージに時間がなくなるのでダブルバーズと言います。先ほど説ご紹介預かりましたので、そこは割愛させていただいて、スクエアのトリビュートバンドということで、今日はウィンドシンセを持ってきてないんですけども、夜の部では、ウィンドシンセも含めて、ダブルバーズを、楽しみいただける、タイムを作っておりますが、まあ このこんなところに立てる日が来るなんて思ってませんでしたけど、素晴らしいシチュエーション、ロケーションの中で、次々とスクエアの曲をやりたいと思います。短い時間ですけどよろしくお願いいたします。Thank you.
Thank you.
オープニングは、スクエアの昔の代表曲三つ間軸、そして今の2曲、客船の誘惑、そしてサバナホテル。まあ、今のサバナホテルなんて特徴はこの今日の天気とこの会場のなんていうか爽やかさに合った曲だったんじゃないでしょうか。そういう風に、聞こえていただけたら嬉しいなと思う今日この頃ですけども、ダブルバーズのメンバーを紹介したいと思います。一番端ですね、ジョイ・タカキ・オン・キューバス。ダブルバーズの笑顔を担当しております。はい、オン・ベース、知らない、こっちでしたね。オン・ベースファイティング佐藤。ダブルバーズの葛藤部門を支えております。そして、オンドラムス、ジジアナイ。ダブルバーズのビジュアルを担当した。今日この演奏が YouTube にちゃんと上げれるかどうか、彼がいるかどうかというところに気づきますけども、上げれるのかな、どうかな。そして、オンギターのんびりた斉藤。ダブルバーズ最年長、66になりましたか、今65歳。65歳からは何ができるんだっけ、ワクチンが打てるようになるのか。そんな、ダブルバーズの、何を支えてるんでしょう。ノンベリータというところをお察しいただける宴会屋ですね。はい、で私いつも自分の紹介を忘れてしまってそのまま言っちゃうんですけど、カンパリオレンジ姫のオンサックス。今日は持ってきてませんけど、ニューラッドといってですね、まあ、スクエアの演奏をご存知の方は、イーウィン、昔でいうリリコンがイーウィンになって、今、いよいよニューラッドという時代がやってきたと。今日ですね、夜、カンタループ2、すぐそこです。7時から私たち、もう一ステージ、ダブルヘッダーさせていただきます。そこでは、ニューラッドも含めて、小1時間演奏させていただきますので、よろしかったら、よろしかったらお時間のある方、応援に来ていただければと思います。フライヤーの方、受付の方に、置かせていただいてます。このままではですね、空席以外は満員御礼という状況になってますので、ぜひぜひ、皆さんに来ていただけると嬉しいです。じゃあ、最後2曲に行きますけど、ちょうどいい時間になってます。ラスト2曲、もう言っちゃいましょう。サニーサイドクルーズ、そしてナブザッチャップで、ステージを締めたいと思います。よろしくお願いします。
Thank you.
ダブルバーズでした。